Thank you 未来を超えてくるくるちょもちょもくるちょもちょも今日はいい日だね。サラちゃん見てるくるぶしです。サラちゃん見てるくるぶしです。はい、今日もくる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 でお送りしますけれども上名上名はい、今日はですね、公開収録の続編なんですね。ねえ、すき焼きやんのすき焼きなんか一回もやったそして、まあ、あんまり好きじゃねえしすき焼きのあんまり好きじゃない理由が聞きたいな。その、甘い。あ、なるほど。甘いから全然食うけど、うん、好んでは食わん。へぇ、何の話何の話何の話個人的クイズおかわり5問、こちらちょっとお時間がなくて、いやほんまに、ね、正確には納豆だけで終わってた時間。あ、マジで、あの日やばファイトさん、すいませんすいません、もう改めてちょっと落ち着いてですね、ちょもちゃんのおかわり5問、用意してもらいましたので、さらっと全問正解して終わろうかなと。全問正解の商品は納豆です。最近納豆ばっかやろ。ちょもちゃんに問題を出してもらいましょう。それでは背泳ぎ何それで、はい、ちょもらでの超個人的クイズいきたいと思います、はい、第1問ババン、はい、マロ様をお迎えした時、はい、お金を下ろしに行ったコンビニは、はい、これ当たりそうじゃない。ファミリーマート。ベベー違う。1問目からのサービス問題を外してしまった。え、正解はセブンでした。マジか、これ当たりそうだったないや俺なんか裏があるのかと思ってセブンを外したんだよね。いやそれともなんかマジで知らないコンビニなのかなと思って悔やまれるマロ様をね、はい、クーアンドリック足立本店にて、はい、お迎えしまして、道路渡ったところのセブンでお買い物しましたね。おどんどん難易度が上がっていきますよ。はいはい、ちょもらて個人的超個人的クイズ第2問バランス。チョモララテがパンダを好きになったきっかけになったパンダの名前は。チョンチョン。そもそもそんな名前のパンダ日本にいませんそうなんだ。え、全部把握してんの。まあまあ把握してます。すげえな。正解はユウヒンでした。繰り返さないタイプユウヒン。今も今ね、今中国に行った。ちゃんとパンダを初めて近くで見たのが、うん、その子が初めて。パンダってめちゃくちゃ可愛いんだよ。なんでそんなちょっとおねえで、まあ、アドベンチャーワールドの話なんだけど、うん、日本最大のテーマパークアドベンチャーワールド。そうなんだ。そうです。ディズニーランドは東のアドベンチャーワールドですからね。ユニバーサルスタジオジャパンも大阪のアドベンチャーワールド、うん、アドベンチャーワールドはアドベンチャーワールドみんなそう思ってるの。チョムがアドベンチャーワールド行ってる時初めて知ったけど、アドベンチャーワールドこれ令和でやってるやついないよチョモララテ超個人的クイズ第3問バイ、はい、チョモララテの初恋の相手萩原麻里子先生の恋がたきの名前は。恋がたきって何でしょうっけ。俺と萩原麻里子先生は両思いやった、はあ、でもそこを私のチョモくんをって言ってる同い年の女の子がいたわけです。その子の名前、池田亜美ちゃん。ブブー俺今一瞬ちょっとチョモの顔が笑いそうだったから当たったのかと思った。最初いいだけ当ててびっくりした。え、マジ、うん、正解は稲垣香織ちゃん。知らん知らん。その子とは付き合ったの。付き合ってはないねんけど、あの中学。ああ、やることはやって。やることやって。A はやってた。A はやってた。B は言ってない。B は言ってない。A から C に飛ぶこともありますよね。知らんけど。いやー、あと2問よ。そうよ。やば。全問正解する人なのに。チョモララテ超個人的クイズ第4問。バラン。
チョモの内緒にしているフェチズムとは。お、同じ問題きましたね。そう、下半身ブブー。あ、ちょっと待って。特別にもう2回ぐらい答えさせてあげる。足の親指の毛。ブルー。でもちょっと寄ってきた。あ、マジで。さっきよりも。はいはい。手上げた。膝小僧。ブルー。あ、違う。正解はこの拳の骨から爪にかけてのラインと爪でした。今お茶投げようかな。指が近かったのか。そう、指が近かった。足らへんかと思っちゃった。そう、皆さんこれ分かってんのかな。前回俺配信やった時、一、うん、人分かってたんですよ。あのリスナー配信でクールちゃんのフェチ。そう、あ、フェチじゃない。ここの線、違う問題で、風俗嬢同じ名前、あれ正解してた子がいたんです。すげえ。これ分かる人いる、これマジで。もしかしたらセブンみんな当ててるかもしれない。あ、そっか、セブンか。当たってるわ。じゃあ最終問題。最終問題、これは当ててくれ。これちょっとその問題というか、うん、ちょっと大喜利感もあるんですけど、うん、じゃあチョモランテの超個人的クイズ、はい、ラスト第5問、バラン。チョモランテの手元に、うん、10億円舞い込んできたと思いきや、その日チョモランテの余命があと3日と発覚。チョモランテどうする？そういう状況になったらどうするかってこと。そう、チョモランテはそういう状況になったらどうするか。チンチンタイム。チンチンタイム。はいはい、行きます。じゃあ、パンダを買う。正解は、はい、全部クルちゃんにあげるでした。うわー、どうしよう。はい、今回もですね、トモちゃんの問題を、問題を当てることができなかったんですけれども、それも個人的クイズなので、たまにやろうかな。たまにやろう。トモちゃんの、トモ個人的クイズ、カーリコもお疲れしました。ありがとうございました。10億円くれ。萩原麻里子さんの写真はない？ない。超見たいんだけど、個人的に。もう動画とかどうでもいいから。